先のメッセージ。旧本特別番組ちむぼんぼんエイサー10年先へのメッセージ。この番組は英語印の沖縄食料アガリメメナムオールアメリカンフード A&W フレアイキイキオリオンビール。始まりはいつもここからココストア。21本でのこだわりラッキー自動車紹介。沖縄市粟瀬のエスト長山石油。普通の状況轟きヘリオス酒造。英語がキャリアになる専門学校沖縄ビジネス外語学院。就職に強いコンピュータとインターネットの専門学校 IT カレッジ沖縄の提供でお送りしています。みちゅと赤い雪までお送りしていますよ。はいみちゅさん、時間見ますとね、もう半分ですね。ねえ、楽しいというのあっという間に終わってね。本当ですよね。さあ、ここでね、この番組をずっと応援してくれている長山石油からのお知らせです。沖縄市合わせエスト長山石油からシナジーカードコーポレートカード会員募集のお知らせ。今シナジーカードコーポレートカードをお申し込みいただくとお申し込みいただき会員になると、なんとバッテリークーラーガスブレーキオイル交換などが 40% の割引で販売しております。また11月30日までオイル交換洗車水抜き剤といった給油以外のレシート5000円分集めて応募すると抽選で1名様に現金5万円他1220名様に現金商品券が当たるキャンペーンもやっています。このチャンスお見逃しなく。沖縄市合わせエスト長山石油からシナジーカードコーポレートカード会員募集のお知らせでした。長山石油さん、ありがとうございます。みちゅさん、お腹が空いてきましたので、美味しい情報もいただけますか？美味しい情報しますか？お願いします。じゃあ美味しい情報いただきましょうね。さあ、今年もエイサー団体取材時に人気のオレンジジュースを差し入れいただきました。A&W より新商品の紹介です。夏の A&W にパインを使った2つのバーガーが新登場しました。パインチリチキンサンドとパインチリビーフバーガー。この夏だけのハワイアンテイスト